あ、皆さんこんにちは。レックス人講師の根本です。今回は2023年度前立腺音楽講座の方を受けられまして、その年に合格された方、こちらの方で紹介したいと思います。では、じゃあとりあえず N さんということにしましょうか。はい、N さん合格おめでとうございます。ありがとうございます。2023年目標の受験の講座で2023に受かったということですよね。はいはい、あ、じゃあまずお聞きしたいんですが、司法書士を目指したきっかけって何ですか？父が司法書士をしておりまして、その働く姿を見て、私もやってみたいなと思ったので、今回挑戦しました。なのでやっぱ、まあ、家族で司法書士がいるとやっぱずもうどういう仕事かって分かりますもんね。でそれやってると、あ、そのいいところとかやっぱり見てると、あ、自分やってみたいなというふうにやっぱ思いますよね。はい、でそれっていうのはもう結構若い時から、それともふつふつと最近出てきた感じなんですか？そうです、最近ふつふつとなんか先の人生考えた時にこのままでいいのかなって思った時に、その資格取得っていうのがこうふつふつと湧いてきて、はい、今回はい、勉強しました。具体的にそのなんかその先のことを考えてふつふつとどんな気持ちですか？この先このままなんとなく働いてていいのかなって思って、ちょっと自分の将来が不安になったので、こう自分でしっかり手に職つけて働いていきたいなっていう気持ちが高まってきました。結構やっぱり多いのが、一回社会人経験を踏んで、なんかこれやってても自分のスキルにならないなとか、結局そのスキルは仕事変わっちゃうとなくなっちゃうなとかって思った方が、やっぱり司法書士目指すなっていうことが多いと、なんか実感しますね。そんな感じです。じゃあ次はちょっと勉強の中身についてお聞きしたいんですが、はい、こう勉強してるときに、はい、なんだろう、こう辛いって時っていくつかありました？それともそんななかった感じですか？めっちゃありました。具体的にはどんな時が辛かったですか？もう思うような、思う時って言ってください。会社法で一回つまずいた時にめちゃくちゃ辛くって、もう本投げつけたろかと思ったぐらい辛かったのが最初にめちゃくちゃ辛い時期あって、あとはもう直前期はもう結構何日かに一回でしんどいなって思うことはたくさんありました。そうでしたね、そういえばね。何度かそのやり取りをしてるときに、なんかかなり深刻そうな内容が2週間に1回ぐらい来て、大丈夫か大丈夫かとって思ったけど、やっぱそれって成績とやっぱ反比例しますよね。そうですね、1回公開模試、うん、1回目の公開模試でめちゃくちゃ自分が落ち込んだときに、それからより勉強に打ち込むようになって、うん、それからだんだんちょっと成績も上がってきてって感じです。ですよね、あのあたりからですよね。そこなんだ、あそこまで結構テイクいっていて、ね、そこから徐々に徐々に上がっていって、ね、最後も手がつけない点数になりましたもんね。で、あの時ってやっぱり自分でやってて上がってるなって感じしましたか？いや、点数を見た感じだと上がってるんですけど、やっぱり自信がないんで、うん、点数はあまり気にせずに、もう常に勉強って感じでした。うん、ちなみに1日直前期何時間ぐらいやってました？直前期は10時間を目標に勉強してました。一応考えますよ、目標ってことは10時間いかないこともあるってことですね。いかないことも全然あります。あ、それっていうのはやってて、あ、今日は無理だって思ってやめた感じ？それとももう、なんだろう、無理だって思ってやめちゃうのか、それでも今日はこれで終わりにするって決めるのか。あ、無理だと思ったらもうその場で一回やめて、うん、でもう一回戻ってこれそうやったら続けて勉強してって感じでやってました。うん、なるほど。あ、じゃあちょっと、じゃあまだちょっと前の方に戻ろうと思うんですけど、会社法の方で挫折して、まあ、物を投げつけるかどうかちょっと別として、でその時でなんかどうやってこう克服しました？あ、まず根本先生にすごく相談して、でもとにかく先生の講義を何回も何回も聞いて、ブレイクスルーテキストも何回も何回も読ん で苦手な表をもう目の前に貼り付けて、常にそれをずっと見てて、でそれでちょっとずつこう克服していった感じです。なるほどなるほど。他にこう直前期以外で挫折したとかいう経験ってあります？私憲法がめちゃくちゃ苦手やったんで、苦労しました。まあね、やるところがよくありませんかね、あれね。細かすぎる科目と違って。他何かありますか？もう憲法と会社、あと不動産登記法は私結構できるなって思ってたんですけど、うん、その当連とかであまり点数が伸びなかった時になんでかなと思って苦労したこともありました。うん、そうですね、実力要請の時って多分初回が結構良かった。そうで、そっからちょっとずっとですよね。はい、逆に言うと、それでずっと低空で行ったのに、こうなんで折れなかったのかなと。もう勉強最初に始めた時から絶対司法書士になるって決めて、その気持ちだけは一回も折れたことがなかったんで、多分その気持ちのおかげやと思います。あ、けど
まあ、正直こう今日はやめようかなとか、はい、っていうことは思いません。あ、あります。もう今日無理と思ったらもう1日何もしない日とかありました。それは意外だ。あ、絶対やめないってこの決めたけどしても、その今日やらない日ってのは作ったわけですね。作ったというか作っちゃったとか。作りました。じゃないともうあのダラダラしてもした、うん、仕方ないと思ったんで、もう無理やと思った日は、うん、その日は一回勉強から離れて思いっきり休んで、次の日から切り替えて勉強するって感じでした。なるほど。やっぱそのこうこれってどうしても起きますからね。めちゃくちゃ起きました。しんどかったで、うん、なんだろう、こう精神的に辛くなった時とか、はい、なんかその巻き返す方法って何かありました？精神的にしんどかったときは、とりあえず根本先生が一番よく分かってくださるかなと思って先生に相談したり、あとはもう友人とかにこう話聞いてもらったりして、こう自分の精神を回復していった感じです。教えてチューターという質問投稿制度があって、あのそこに投稿回数が載るんですが、おめでとうございます。1位です。1位です。大丈夫です、あの過去の猛者と比べれば少ないです。あの過去の猛者は185回の回数オーバーしたのがいますから。185だからね。すごいですね。それと比べは全然ね、だいぶそれでも1それでも1です。だいぶだいぶ。ちょっと思いっきりまた戻ってしまうんですが、はい、そのじゃあ、まあ、受験を始めようと思った時に、多分いろんな学校のいろんな講座があったと思うんですが、まずレックの講座の私の講座をなんか選んだなんかきっかけとかって何かありますか？さまざまな先生がこう司法書士の講座を受けされてるんですけど、それを一回お試しみたいな感じでいろんな先生の講座を見た中で、あ、この先生やと思ったんで根本先生の講座を受けるようになりました。具体的にこのとこなんかありますの？インスピというかなんか。あ、もう直感です。本当に直感なんですね。わかりました。でそれで始めたって感じだったんですね、はい、なるほどなるほど。で受講形態は通学通信自宅どんな感じでしたか？一応通学にはしてたんですけど、その日に学校に行けないことが多かったので、次の日にあのアップされる動画を見て受けるようにしてました。あ、そうなんですよね。レックのやつってその日に受けられなくても次の日にはもう歩行って形ですぐ見れる形で、そんな画質とかもそこまで悪く全然です。もうすぐ上げてくださるんで、めちゃくちゃ助かりました。ですよね、はい、昔翌日の画像って結構荒かったんですけど、そう今も全然普通に見えるから、なんか正式版と何が違うんだってくらい。あ、もう全然変わんなかったです。ですよね、はい、うん、なるほどね。ほう、じゃあこれでまあそれでまあいろんな波があってこうやった時にこう、じゃあそのじゃあちょっと本番の時にお聞きしたんですけど、本番ってどうでしたか？本番はなんか思ったより落ち着いて受けられました、ほう、まあ具体的に言うと記述が結構すごかったじゃないですか。どうでした、あれは？記述はかな。記述、じゃあここは切りましょう。じゃあ各科目の勉強についてお聞きしたいと思います。例えば午前科目、午後科目、記述というもんで、例えば午前科目ってどういう勉強されてました？午前科目は最初の方はブレイクスルーテキストで先生がここ読んでねっておっしゃったところを基本的に読んで、それから過去問解くって感じだったんですけど、直前期は先生が作ってくださったノートあるじゃないですか、あれをもうひたすら毎日繰り返し読んで1週間に1周するようにしてました。あ、読み込み方あったのね。めちゃくちゃ。あ、なるほど。じゃあそれは午後科目は？午後科目も基本的に同じなんですけど、不動産登記は過去問が中心でした。なるほどね。じゃあ次、記述なんですが、記述って演習と、まあ、ひな形の勉強とかあると思うんですけど、ひな形の勉強って積極的にやりましたか？ひな形の勉強は年明けてから、記述講座が始まって、その頃から1日30分、うん、練習するって時間決めて練習してました。1日30分で決めたんですね、時間をね。あ、じゃあ次にその演習系っていうのはいろんな問題手出しました？それでも同じ問題ずっとやってました？一応いろんなものを手出して新しい問題を解くようにはしてました。択一と記述どっちが得意でした？どっちやろう、択一かな。ちなみに本試験って記述、択一、記述覚えてます？点数、択一午前が、32問で、午後が30問で、記述が不動産登記法が何点やったかな、4点ぐらいあったかな、で、商業登記が23点ぐらい。おお、もう素晴らしい。もういいことないですね、本当に。じゃあ
まあ、じゃあこの辺りにする前にこのじゃあ、まあ、今ちょっと受験で苦しんでる方、なんだろう、2つちょっとお願いしたいんですが、はい、今勉強中で苦しんでる方へのメッセージと、はい、これから司法書士に始めようかなと、はい、って思う方へのメッセージをお願いしたいんですが、はい、じゃあまずちょっと今多分この動画を聞いてる方 あの苦しんでる方に何か一言お願いできませんか。苦しんでる、あ、こちらも、はいはい、大丈夫ですあのしんどいと思いますけども、あの周りの人にたくさん頼って大丈夫です。で根本先生もあの親切に話聞いてくださるので何でも話して大丈夫なので、はい、頑張ってくださいありがとうございます。じゃ あのこれから司法書士を目指そうと思った方に何か一言お願いします。目指そうと思った方に一言、例えばなんか司法書士ってなんか難しいのかな、優しいのかなとか、なんか変態しか受かんないのかなとかあ全然変態しか受からない試験とかではないと思います。あの毎日コツコツ真面目に勉強していれば、受かる試験だと思いますので、ぜひ頑張ってください。ありがとうございました。ではこのあたりにしたいと思いますので、ぜひまたこのなんかきっかけがあれば、あのぜひあの皆さんいろいろ考えてみてください。じゃあ今回の動画は終了です。どうもありがとうございました。